女子の1位に。まずはセスリングの1位決定戦、女子で今年代表の佐藤香織、こちらそれぞれスタートとなりました。内からスタート佐藤香織、そして外からスタート星田彦です。予選の時に残しているのを、こちら予選のタイム12秒66が大会終了という、そんな時計を出しましての1位決定戦、外からのスタートとなりました。ちょっとゆっくりと参考になれば進んでいくところです。3コーナーから4コーナーや動きを取りつつ進んでいきますが、残り1周の早起き、こうしないと、ここは一気に仕掛けていく大村側へ、2コーナー側複数値をかかっていくところ、そのまま先行に向かって車間を上げる、3コーナーに向かっていくところ、さらに大きく車間を上げながら、4コーナーが直線に向かっていきます。最終コーナーが直線に向かうところも最後に指を持っている車間に入りました。最高タイム10秒91へ。この男子6点最上のクラス、予選のタイムにおきましては3位決定戦の2名と、そしてこの1位決定戦の2名、4名が大会新記録という、そんな記録となっていまして、予選タイム、その中で一番の時計が浜中康、こちら12秒78の時計でした。その浜中康の前に代わって、3コーナーに向かっていくところ、もう一度ラインに変わって、水底テストチーム、小林秀樹。前後の着火に変更に変わりながら、4コーナーから直線へ。そして残り1周の間に起きるところが、浜中康が先行。1コーナーから2コーナーに向かうところは、車間を多く掲げるが、2コーナーからとストレッチ、もう一度ここを小林秀樹に追ってくることができるが、エレベーター先行、4コーナーから林、そしてその方向から小林秀樹が向かう。4コーナーから直線前のところも、車間は上がったまま変わらずというところで余裕を抱えてきた。赤井参考タイムは10秒42だ。
市北区でございます。39歳マサスリーの1位決定戦です。そして、南広の後方へ外側参考になると考えます。とりあえずの先行、その場所から右側のラインが、こちらに向かっていくと、